今年1年の厄を払い、無病息災などを願う日渡り神事が、福岡市の愛宕神社で今日行われました。福岡市西区の愛宕神社で行われた日渡り神事は、戦時中に一時途絶えましたが、1991年に復活し、今年で33回目となります。参拝者らの願い事が書かれた護摩木を火の中へ祈念しながら投げ入れ、燃えた後の炭の上を素足で歩くことで厄を払い願いが叶うとされています。家族の健康と幸せを願って渡りました。集まったおよそ200人の参拝者は身を清め、いい年を迎えようと手を合わせ日渡りをしていました。